それでは、愛の国愛媛営業本部の平成25年度上半期の営業実績についてお願いします。はい、それでは、上半期の営業実績について、報告をさせていただきます。営業本部の成果指標である商談会やフェア等の開催はこの6ヶ月で79件、参加企業数は延べ670社でございます。今年度の目標に対しましておおむね順調に進捗していると思います。また第2四半期で、たった3ヶ月でありますが約9億5000万円の制約が、これ把握できているだけの分でございますけれども、掴んでおりまして、上半期全体で6ヶ月間で言いますと制約件数は540件、そして制約額は約12億3000万円に達成しており、半期の実績としてしましては期待通りというか期待以上に積み上がってきているのではなかろうかというふうに思っています。ちなみに昨年は1年間で制約件数213件、制約額が約8億4000万円でありましたから、制約件数制約額ともに半年間で昨年1年間の実績を超えるというような成果につながっております。この第2四半期この先直近3ヶ月に把握した制約額のうち約7億円は、昨年度からの地道な取り組みやフォローアップが実を結んだものでありまして、加工食品分野ではフーデックスジャパン出展企業の制約が目立っております。それから前々から去年から申し上げてまいりましたが、ものづくりの場合は時間がかかるということと、それから場合によっては大口についてはですね公表できないというようなこともありますが、ですから公表把握できているだけなんですけども、このものづくり分野で凄技企業などがの制約が表に出てまいりましたので、金額が一気に積み上がってきたというふうに思います。また林産物分野では県産材マッチング商談会による制約が実現いたしましたので、こうしたことが制約案件として出てきております。今年度の新規案件としては加工品分野ではLCC 就航を機に北関東のスーパーでの県産品販売、それから地域商社を活用したタイ・シンガポールへの加工食品の輸出、農畜産物分野では名古屋の居酒屋チェーンでの農畜産物等の取引、それから台湾へのハウスみかんのコンテナ単位での大量注文、また水産分野ではローソンでのタイ飯弁当の販売、こうしたものが新規案件として出てきておりまして、日頃の営業活動が国内外で順調に実績を積んできているのではなかろうかと思います。また先ほど申し上げましたものづくり、こちら制約額が大幅に伸びておりますが、企業名の取引内容は一切公表しない約束で、いくつかの企業から大口の制約額をご報告いただいたためでございます。大口の制約になればなるほど相手先との守秘義務、それから既存の取引先への影響などが出てきますので、制約したことは報告いただけても制約額まで把握できるケースはこれまで稀でございました。一部企業からではありますけども、こうしたような状況の中で制約額出していただいたことは、これは逆に言えば職員による営業活動への信用信頼、そしてまたやる気にも成果を通じたやる気にもつながってきますので大変感謝をしております。今後でありますけれども上半期の制約がすでに昨年度の実績を超えていることは本当に職員一人一人が営業マンとしての自覚を持って取り組んだ結果であると思います。下半期は本県が全国に誇る柑橘の出荷が順次本格化していくなど